ソコン。少女漫画は設定がぶっ飛んでいて面白いやつ。主人公はルームメイトが結婚するってことでシェアハウスを解消され、さらには仕事先も不況の煽りを受けてクビにされるという崖っぷちのもとを得る。こいつのところに偶然イケイケでモテモテの一級建築士の幼馴染の男が現れて、こいつは少女漫画体質なのでモテモテだというモラハラ。少女漫画のメインヒーローってなぜかモラハラが多いのぜ、驚きなのぜ。ハゲでデブでチビの男の上司がモラハラ？発言したら多分村八食らうと思うけど、少女漫画に出てくるイケメソでチート金持っている奴は何しても許されるんだよね。別に人間がすることだからなんとも思わないけど、男は若くて美人の女なら何でもいいんでしょみたいなやっかみはしない方がいいと思ったのぜ。目クソ鼻クソだからね。まあそんな感じの金持ちでイケメソのモラハラから日ごと寵愛を受けることに成功した。成り行き任せの主人公がモラハラからか、俺ってモテちゃってしょうがねえってか、つれーわー、やっぱつれーわー。だからお前、俺の虫よけよろしくという感じの地獄で三沢な面白い漫画。いいねくれー。チャンネル登録。